キャラクターは最強竜の使い手ダンになります。ダンを選んだ理由など中山ディレクターに話していただきたいと思います。ダンはすでにストリートファイター5に登場しているサクラとかブランカとか仲がいいキャラクターで、まあ、世界観的にもすごくマッチしてると思うんですね。で、今ちょっと映像が開発中の自分の席で撮ったやつがあるんですけども、それが流れてるかと思うんですが、バトルでもまあすごく個性的な性能を持ったキャラクターだったので、まあ、個性を生かすっていうストリートファイター5のテーマにすごくマッチしてもってこいのキャラクターだなと思ってます、うん、はい。まああとはダンのね、代名詞の挑発がどんな性能になるかっていうのはちょっと楽しみにしていていただけるとありがたいです。中山ディレクターありがとうございます。僕はダン自体はめちゃめちゃ選んでいただいて嬉しいのが、ダンが憎めないキャラクターでいろいろ本当に個性があったり、まあ、挑発もすごくいいスパイスになってるのが、それをストリートファイター5でどうなってるのかっていうのを、皆さんに楽しんでもらえればなとは思っています。一旦我々のパートはここまでとなります。続いてスペシャルゲストからの発表